えるのが隣国に生きる人間としての務めであると、いや義務であると私は思うんです。考えましょう。自分が祖国に帰れない、帰ったら強制収容所に入れられてしまう、いやすでに自分の家族は入れられてしまったのかどうだったのか、何も情報がない。妻がどこに行ったのか、子供がどこに行ったのか、母親がどこに行ったのかわからないという、その状況を自分のもとに引き当てて考えたらどうでしょうか。私たちは帰り願いします。家族もいるでしょう。どれだけ恵まれているのか。確かに日本は今深刻化があり、日本は今大変な状況です。しかし確かに東トルキスタンやチベットに比べたら私たち日本人ははるかに恵まれています。ならばこそそのことを考えることが大切であると思うんです。子供の写真もあります。かわいい写真です。こういう赤ん坊がどこに行ったかわからない。そして東トルキスタンでは今若者たちが臓器売買に使われている。こういう状況を重く考える必要があります。無関心が日本を腐らせ、ありがとうございます。ありがとうございます。無関心が日本も腐らせ、そして隣国の悲劇をも許してしまっている。人を許すことは善です。しかし悪の増長を許してはいけないんです。どうか考えてください。最大の悲劇は善人の沈黙です。キング牧師の言葉です。善人が沈黙することが悲劇であるということを黒人の人権のために戦ったキング牧師は言いました。善人である皆さんが沈黙することが中国共産党の暴力以上の悲劇であるということを知らなければならないということなんです。良いでしょうか。今日本人は公の心というものを忘れています。世の中のことを考える心、公の心です。今だけ、金だけ、自分だけという日本人が増えていると言われています。これを三だけ主義と言いますけれども、そういう心の日本の貧しさが日本を腐らせ、隣の国の暴力を沈黙することによって黙にしている。しかしそれが、この沈黙こそが最大の悲劇であるということにお気づきいただきたいんです。募金もやっています。10円でもいいです。100円でもいいです。こういうの作るのにもお金かかります。10円、20円お金かかります。ありがとうございます。こういう作るのにもお金がかかります。ラミネートするのにもお金かかります。100円ぐらいじゃ変わらないなと思うかもしれない。しかしそうじゃないんです。そうじゃなくて100円でも何かすれば変わるということを思っていただきたいんです。沈黙するから変わらないんです。黙認してるから変わらないんです。最大の沈黙こそ悲劇なんです。そうじゃなくて100円ぐらいだったらなんとかなる、50円ぐらいだったらなんとかなる、そのぐらいでなんとか変えたいと思っていただきたいんです。こちらにいらっしゃる東トルキスタンの男性は自分の子供がどこに行ったかもわからないんです。自分の妻がどこにいるかもわからないんです。それを他人のことだと考えてはいけないと思うんです。同じ人間として、同じ赤い血の通った人間として自分だったらどうだろうか。日本の人に助けてほしいと思うはずなんです。日本がもっと素晴らしい国になって日本に東トルキスタンの人々を助けてほしいと、もし自分が東トルキスタンの人間でその立場であったら思うはずなんです。ならばこそ我々日本人ができることは一体何か。私はおそらく凱旋くらいしかできませんから今やってますけれども、何かできることがあるはずなんです。確かに隣の国ではナチスドイツ以上の悲劇が今行われているんです。歴史の教科書でヒトラーのあろう歴史教育を見たら、歴史のを学んだらなんてことなんだろうと怒りを覚えたでしょう。なぜ過去のことなら起こるのに今現在隣のことで国に起きていることには怒らないんでしょうか。隣の国の人々のために日
日本人が聖なる怒りを持ってできることは何だろうかと、そういう思いで持っていただきたいと思います。毎週日曜日やっています。私たちは決して中国の人一人一人が憎いんじゃないんです。同じ人間です。可能性において同じです。しかしながら今中国共産党がやっていることは紛れもなく間違いです。政治家が軟弱でこれを言わないのならば国民のレベルで行動しなければいけないと思うんです。間違っていることには間違っていると、それが言えるのは日本人です。東トルキスタンの人々は東トルキスタンでそれができないんです。だから隣国に来て今それを私たち日本人に訴えているんです。その悲鳴の声がまだ聞こえないんでしょうか。赤ん坊たちの泣き声が、母親たちの泣き声がまだ届きませんか。日本人の魂にはそれほどまで日本人の心は貧しくなってしまったんでしょうか。かつてマザー・テレサが日本に来た時言いました。日本は貧しい国ですと。インドのスラム街からやってきた一人の聖女が私たちの国を見て日本は貧しい国だと言いました。そのマザー・テレサが言った貧しさとは決して経済のことではなく心の貧困を言いました。そしてマザー・テレサは常々言っておりました。愛の反対は無関心であると。無関心がいけないんです。この新宿にもたくさんのホームレスの方々がいます。目に見えてホームレスの方々もいます。しかしそれのみならず若者たちが今ネットカフェで暮らしているとした貧困化もあります。そういうことに対しての無関心もいけません。しかしながら自国の問題もありますけれども、隣国の行われているを超える最大の人類史上最大のジェノサイドを見逃してはいけないと思います。ジェノサイドです。虐殺です。過去のことじゃありません。今こうしている現在も隣の国と行われているジェノサイドをなぜ黙っていることができますでしょうか。どうか関心を持っていただきたい。沈黙することをやめていただきたい。沈黙という名の黙認を、ジェノサイドの黙認をやめていただきたい。最大の悲劇はキング牧師の言葉ですが、最大の悲劇は善人の沈黙であるということを何度も言いました。ジェノサイドを黙認するのをやめていただきたいと思います。大変大きなマイクで失礼いたしました。